こんにちは、プロゴルファーの馬場ゆかりです。今回は、フェアウェイウッドの選択方法について、お伝えしたいと思います。まあ、距離がある、パー4ですねだったり、まあ、パー5もそうなんですけども、まあ、スプーン、クリーク、まあ、7番ウッド、9番ウッド、まあ、ウッドがありますけども、その時に、まあ、基本的には距離が残ったクラブ、まあ、距離に応じてクラブの、まあ、番手を変えていくのが、まあ、普通なんですけども、まあ、こういったこうちょっと打ち上げのシチュエーションですね、左上がり打ち上げで、まあ、ボールを少しこう高く上げて、キャリーを出していきたい、そういう時に、まあ、距離が残ってれば本来はスプーンですね、スプーンを使ってほしいんですけども、ちょっと自信がない、ちょっと打ち上げてちょっとスプーンが自信がないなっていう時は、例えば一つ落としてクリーク、まあ、あのクリークがなければ7番ウッド、まあ、こういって、少し下の番手を使うことによってロフトがどんどん上がってきます。そうすることによって結果もいい方向に、より簡単にキャリーを出すことができます。そうやって、ロフトがあるフェアウェイウッドを使うことによって、簡単にボールを上げることができるということは、自分でミスをしなくなくなる、自分でこう上げようとしなくていいので、簡単に、まあ、ボールも上がるイコールミスが減ってくる、まあ、そういった流れで、ぜひもし自信がないときは、少しロフトのあるウッドを使うのも一つの手だと思います。ではまず、打っていきましょう。じゃあこうクリークですね、もうクリークだったらもう簡単に球が上がっていくので、無理に球を上げようとせずスムーズに振っていきます。こうやって、クリークを使うことによって、簡単に意外とボールが上がるっていうのを皆さん、ぜひ、分かっていただきたいなと思います。ぜひコースでトライしてみてください。